プロ野球での人生の分岐点に立たされた高山は今何を思うのだろうか。こっち見んなよ、こっち見んな。まあ、よろしくお願いします。そうですね、2年目からの主な変化は何ですかね。そうですね、まあ、2年目ですよね、まあ、1年目に関してはね新人をしっかり取れたんですけど、2年目から内角攻めにあってちょっと徐々に打てなくなって、そこからどんどん右肩下がり、まあね、途中ちょっとね上昇成績が上昇した時もあったんですけど、まあ、基本的にもう右肩下がりで、今年はもうちょっと初の、まあ、開幕1軍にも入れてないという状況で、今もね2軍にいる状況ですけど、ちょっと本当にプロ野球での岐路に立たされたかなっていう状態ですね。どうしたんだ佐伯、何のための前進守備だ、ね、新人の時はについてどう思いますか。相手ピッチャーとかもあんまりね自分の苦手なコースっていうのが分かってなかったっていうところで、内角攻めも少なかったんですけど、2年目からまあね自分は内角が苦手っていうところがね、まあ、相手ピッチャーにもバレてきて、まあ、そこからね徐々に成績が落ちていきましたね。プロ6年目を迎えた高山選手、しかし彼はバットを振ることを止めることはない。彼自身がまだプロ野球でやっていけると信じ続けている限りは。